今回はエンジンがかからない噴霧器を修理します。不調の原因を調べてみます。いつものようにまず電気系統を調べてみます。火花が順調に出ているので電気系統は問題ないようです。やはりキャブレターが原因のようです。早速分解してみます。あるはずのメタルダイヤフラムのガスケットがありません。これではエンジンはかかりません。不調の原因のようです。ダイヤフラムはすべて交換します。
ガスケットをつけ、その上にメタルダイヤフラムを貼り付けます。これでエンジンは始動するはずです。次に実際にタンクに水を入れて試運転をしてみます。グリップが割れているようです。グリップの交換をしておきます。再度試運転をしてみます。